なぎです。次は西郷輝彦さんで、チャペルに続く後ろい道この歌は、まあ、やったことあるかな、ないかもしれないね。久々に、青春歌謡の一番初期の御三家ね、最初の御三家の西郷輝彦さん、去年か今年の初め亡くなったんかな。僕も結構ゴールデンベストとか持ってましたね。いきます。チャペルに続く白い道。どれでやったら行くんや、どのリモコンで行ったらいいや、行くで。眠る並木のこの道はチャペルに続く白い道、野原を越えて鐘の音は雲の彼方に消えてゆく、明日も二人で歩くね、チャペルに続く白い道。雨に嵐に負けないで、いつでも続く息を音、チャペルの鐘は今日もまた僕と君とに呼びかける、二人の夢は膨らむよ、チャペルに続く白い道。いいね、いいね。暗く貧しすぎた日も、心の中はいつの日も明るく澄んだ鐘の音に、明日の幸せ夢見てた思いのすべてを込めた道、チャペルに続く白い道。よかったです。See you.